人ファンの皆さんにとっては大きな楽しみであります。交流戦が今日から始まります。ジャイアンツ対ライオンズの一戦、ここ東京ドームからお伝えします。放送の解説は夏川光雄さん、伊藤勤さん、黒木智弘さんです。よろしくお願いします。早速ですが伊藤さん、この交流戦は2連戦ですから、当然ピッチャーの使い方も変わってきますよね。変わってきますね、まあ、2連戦ですからいいピッチャーを優先に今もね、ていけますから、3連戦と違って少し余裕はできると思うんですね。なるほど。さあその交流戦がいよいよ始まります。1回の表、ライオン今日のゲームはどうでしょうか。まずはストライクを取りました。今度は変化球、3球目はどうする。空振りになります。これで追い込みました。低めのボール手を出した。1、2塁間です。アウトです。ファーストゴロに終わりました。最初の1球打っていった。これは変化球、大きく変化します。様子を見ていった。この球は大きく外れます。スイングアウト。最後はバットに当てさせませんでした。初球です。打球、初球を捉えました。左に持っていった。先制のホームラン。1回の表、先制のホームランが出ました。選手全員が出迎えます。それにしても早いホームランでした。1点先制、初回から主導。1対0、ライオンズがリードしています。打ちました。中途半端な当たりになりました。1塁アウトで3アウトチェンジです。1回の表、この回の先頭バッターエステバン・ヘルナ打席に入ります。初球はストレートから入りました。ストレート決まって2ストライク。外へ2つ続けました。おお、これは見送ってボール。あっと、スイングアウト。バッターは最初の1球、まずは見送りました。次のボールは当てただけのバッティング、上がっています。取って、これで2アウト。バッターは7番。どこから攻めるか。低めのボール打った。打球はピッチャーの横。一塁アウトで3アウト。ライオンズの攻撃、8番からの打順になります。炭谷銀次は打席に入ります。最初の1球は何か。低めから攻めていきます。右への打球になりました。しかしファウルになります。キャッチャーの要求は、ここは変化球、これはボールになります。さあ、いい当たりだ。センターはまっすぐ行った。ワンバウンドヒットになりました。ここでヒットが出た。次のバッターはライオン、センターへのヒットでランナーを出しています。最初は内から入りました。変化
球打って高いバウンドになりました。低め打って取りました。ファーストランナーが飛び出している。一塁アウト、アウトです。初球わずかに外れてボール。縦のスライダー、大きく枠を外してきます。インコース決めました。低めのボール打ってファウルボール。この6球目レフトに持っていきました。ヒットになりました。レフトへのヒットになりました。次の第4レフトへのヒットでランナーを出しています。初球外に来ました。2球目です。これは内に持ってきました。ここは追い込んでいます。打って取って3アウトチェンジ。さあジャイアンツ、この後2番から始まります。